回はトーク練習でございます。はい、一番の目的が伊賀鉄道をついてすぐ練習、新宿に到着しました。おはようございます。おはようございます。ちょっとだけ寝れました。はい。川端さんや、はい、何ですか。俺これ来たことあるわ。 H&M が来たそろそろ、はい、来たわ。何ですか。クラデションって、はい、ちょっと遅刻にダメじゃないですか。お願いします。金ピカです。重たいんだもの。やっぱ基本大事だから。基本が大事なんでね。川田さん、陽道さんの胸を借りれることなんかそうそうないからね。Hey Rafael. Hello. Hello. How are you? Good. Good. Long time no see. で、今回はトーク練習でございます。はい、目的が2つ。ここがブラジリアン柔術ですね。動画の投稿先は柔術チャンネルになりますんで、ブラジリアン柔術でやりに行きます。そう、一番の目的がイガフィスです。イガフィスなんですよ。先日ね、スベガスに行って試合やったじゃないですか。今回はスケジュールとしては朝5時半に着きます。で、5時半に着いて、そこからもう7時に早速で練習です。川端さん、はい、練習です。いやちょっと緊張しますね。緊張するね。はい、だって今が夜11時ぐらいか。はい、そこから向こうに5時半ぐらいに着いて、1時間半のインターバル置いて柔術やわらっていうところに行きますね。はい、やわらです。この原宿の中での高層ビル、高層ビルのめちゃくちゃ上の方。あ、そうなんですか。そう、多分日本一一番高い場所で練習ができる道場だと思われます。最高ですね。はい、あちらの代表の村田代表にもね、もう今度は取ってますんで、こうついてすぐ練習、気がしないようにだけしてください。やばいです。怖いです。そうです。あの、今回ね、ここ荷物がもうスーツケース1個っていうところで3着入ってますんで、あのもう充実だけです。で、原宿で充実やって、で夜ね、この映画フェスに行って、その次の日はまたちょっと場所を移動して、トライアルの東京 MMA コースの宿で、まあ、練習をするっていう献立になってますので、それが終わってそのまま帰ってくると。フルコースですね。超弾丸遠征となります。はい、寄りたいところがないの。東京でちょっとショッピングとか美味しいもの食べたいですね。あ、食べたいね。はい、でも、あの2人とも多分柔術の道場しか探してないどうなるかは分かりませんけど、はい、初めての試合以外での遠征になるかと思いますんで、はい、まあ、楽しんでやっていきましょう。よろしくお願いします。はい、ということで東京の方に移動。おはようございます。おはようございます。あった、ちょっとだけ寝れました。はい、時間が5時半ということで、はい、電車に向かいます。はい、電車で行ったらね、1分ぐらいで着いてしまうんだ。なので、まあ、ちょっとね、かましながら行くっていう意味でちょっと歩きますか。お願いします。歩きましょう。はい、川端さんや、はい、次どうですか。何ですか。イサミアンだ。ヤワダさんの行きの道で偶然ですね。本当に新しいね、イサミさん。ったからね、そうですね。急遽帯を変えて後で行こうよ。ぜひお願いします。2人ともさ、はい、後ろ通ってバタバタと来たんだ。弾丸で来ました。名古屋駅のさ、お土産屋さんやってなくてさ、まさか手ぶらで来てしまうっていう。なんか用意しないといけません。で、思ってさ、コンビニを見てみたんだよ。はい、なんもないね。コンビニはなさそうですね。この時間ですし、他も空いてませんよね。まずいだろ。まずいですね。クリアスとかやってない。クリアスないし。ケバブでも買って帰りますか。いや、なんかないかな。これだわ。
あ、すごいですね。ことあるわ、 H&M ができた当初、はい、来たわ。本当ですか、久しぶりの再会。8階と9階ということで、はい、まだ3日ぐらいありますんで、ちょっとうなぎパイ売ってないかな。うなぎパイ売ってますかね。うなぎパイか、手羽先系の売ってる気配がないですけど。3分か。ちょっと余裕かましましたね。裏でしょ。で、はい、ちょっと遅刻に。ダメじゃないですか。吉本さん、ごめんなさい。申し訳ございません。行きますか。はい、お願いします。こちらです。はい。エレベーターフォアがあります。行きます。はい。おお。よし、行こう。はい。8階からなんですよ。着くんかな。あ、そうかもしれません。そのままエレベーターでした、ね、普通の自動ドアじゃない。そうです。直エレベーター。直エレベーターでした、ね、ビビるな、これ。ビビりますね。すごい。暑いな。おしゃれ、おしゃれです。こちらでお着替えしていただいて、まあ、カゴの中か、もしくはこちらのロッカーか、あのいずれか入れていただいて、で基本的にはあの、まあ、タオルとかお水とかあれば、はい、あのお持ちいただいて置く場所ありますので、あ、そうですね、はい、一旦着替えて、ここで、ね、あの出てきていただければ。すぐ着替えます、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます、はい、すみません、じゃあ着替えようか。はい。久しぶりさんも青帯ですからね。モディさんに会えた。よかった。はい、よし、行きます。はい、お願いします。お願いします。すごいですよ。毛もでかいわ。テンセグリティ構造の、はい、皆さん大好きテンセグリティ。後でちょっとググっときますね。テンセグリティ構造。素晴らしいですね、この平日の朝からこれだけ多くの人が集まって汗かくって。ほぼ柔術やったことない人でしたけど、久しぶりにお会いしたこの刺身さんの、はい、このなんかガタイが良くなりっぷりに僕は今驚いております。ありがとうございます。青帯になってるし、当時白帯で、あ、そうですね、はい、ロサンゼルスで一緒させていただいて。いや、そうですよ。初試合で松井さんが、はい、もう自由にやったらいいと思いますよって言って送り出されて、はい、楽しんで負けましたけど、はい、最高ですね。いや、これまたちょっとまた色がどんどん変わっていくんだろうな。そうですね、今今日も残り時間お願いします。おっす、お願いします。
お疲れ様です。いや、スパーリングありがとうございました。いや、もう重たいんだもの。柔術はもうかれこれどのぐらいですか？8月から始めました。え、今年の？今年です。青帯、あ、じゃあもうなんかやられてたんですね。柔道とかやってました。その時に大道塾っていう空手と柔道を出したような。なぜまたこのブラジリアン柔術に出会ったんですか？人生のどこかでやってみたいなと思って。お、理解しました。すごい素敵な場所にありますしね。めちゃくちゃ素敵です。道場もご覧の通りすごい神秘的な空間で、朝日が差し込んでますね。本当ですね。今後ともよろしくお願いします。ぜひ、はい、よろしくお願いします。いや、ありがとうございました。おっ、皆さん基礎すごいね。すごいです。うん、徹底されてて。徹底されてるね。試合したら勝てるかや。ちょっと怪しくなってきたぞ。雰囲気が怪しいやっぱ基本大事だから。基本が大事なんでね、多くを学んでいきましょう。はい、お願いします。川田さん、与蔵さんの胸を借りれることなんかそうそうないからね。Good. Long time no see. Three years. Los Angeles 以来ですね。What's your one for you? Your one. Great. Great. Good gym. Good gym. Yes. Good environment. Good friends. Everybody here is friends. Thank you. ありがとうございました。僕とかは膝の角度上げないと刺さらないですから、そこかな。
ということで原宿やわらさんにねお邪魔をして、練習に参加させていただきました。あ、代表ありがとうございました。ありがとうございました。本当にすごい場所が素敵すぎるっていうところと、やっぱこの開放感が何とも言えないですね。天井めっちゃ高いですよ、いやすごいですよ。さっきあの刺身さんがこれがなんとかって言ってたんですけど忘れました。テンセグリティ構造、テンセグリティ聴力だけでこう支え合っているから、こう、はい、まさにこう充実的なやわらの概念、うわー押しても戻ってくるし、いろんな意味が込められてますね、はい、久しぶりにスパーリングをさせていただいたんですけど、はい、怒られて終わりました。どうですか、僕ちょっと変わりました。いや強くなってると思う。あ、本当ですか。やっぱり、うん、なんかすごい脇もベースも、はい、重心もすごい変わって、わすごいやりにくくなってました。うわ嬉しい、はい、来年もラスベガスまた行きたいと思いますんで、なるほど、頑張りたいと思います。お願いします。ありがとうございました、本当に。ありがとうございました。急遽ですね、ミブレンでございます。入ってるよ、撮ってますよ、撮影入ってるよ、カメラ回ってますよ、回ってますよ。これをまず外すために外側で袖めくって掴みます。3秒キープで4ポイント、はい、行きましょう。3、2、1、3回交代。6、脇、最後は足じゃなくてシートベルトしてから足。3、2、1。